でもさ、すいません。どうした？ Google マップに異世界っていうルートがあったんで、試しに行ってきますね。なんで早退します。なんか楽しそう。俺も連れてってそれ。いや、ちょっとまだ危ないので待ってください。私が先に行って成功したら報告しますね。成功ってなんだ？すいません。どうした？スキル社畜が発動しそうなんで解除するために早退します。あ、いやいや、そのスキルはどうぞ発動してください。許可します。一度発動すると解除しづらいんで取り急ぎ解除してきます。いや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 、それ解除したらめちゃめちゃ怠惰になるやつやん。今おならした？社長すいません。どうしたんですか？異世界の魔王から次の四天王はお前だって DM が届いたんで行ってきます。え、トマさん四天王になっちゃうんですか？まさか僕は生粋の勇者ですよ。あいつに俺に DM を送ってきたことを後悔させてやりますよ。おお、異世界征服。社長も行きます？記事枠空いてますか？桃太郎やんそれ。3、2、1、GO! ドンラカッカッテーレドンラカッカッテーレ